からちょっと台風だから、とりあえず今日行ってテント張らせてもらってご飯食べて帰ってきます。立山の里山三山を一応行かれたんですかも。ああ、素晴らしい、すごい。はい、いいですね。ちょっと汗も拭こう。長いこと。ああ、これはいい。これでちょっと吹雪いてたんじゃなかったね。そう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 。ここを登るときになんかパラついて雪が。うん。あ、で、あれが小屋があそこにあるから、ね。あっちに降りていけばいいんだね。そうだね。ここ行って、うん。やって、そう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 。うわあ、素敵だわ。ねえ、最高だね。ああ、風も爽やかで、気持ち涼しい。汗が飛んでく。ねえ。それで寒くないぐらいです。こういうちょっとハイキングみたいな感じです。これねえ。重たいからこんだけやるんだけど、軽い荷物だったの本当にすごいいい。このピキッピカにちょっと入ってるで、ここもなんか寄っていいとこ。わお、あ、ここもいいね。ああ、素敵。ちょっとこれ取ろうか。やった。
どうかな。まあまあ、焦げはないね。で、この中に、見た目が悪い。見た目が悪すぎる。ここにいる女がね。もう、そう。よし、いただきます。大丈夫。このビーフシチューが美味しい。